ではね、先ほどの話の続きとなります。どこまで話しましたっけ。まあ、とりあえずその3ヶ月間はまあ場合によってはバイトしてもいいっていう。でまあ、あのはみ出た分は給付が始まった時にはまあ正直に申告するということで後に回るっていうことですね。でこの3ヶ月間、この給付制限を3ヶ月間なくす方法、免除してもらう方法、下にあるように、まあ、職業訓練校とか、まあ、なんとか開発センターとか、まあ、ポリテックセンターとか、まあ、各都道府県によって、ちょっと、まあ、言葉のあれは、あれ、まあ、違うかもしれませんけど、まあ、基本的には職業訓練ですね。これで新しい、まあ、技能を身につけて、まあ、卒業するまで、これもし仮に給付制限中であっても、例えば8月に辞めて、まあ、9月が入校日だと仮定した場合、そのまあ1ヶ月ちょいにはもうすでに給付が始まるっていうことになります。だから給付が始まって卒業するまではちゃんとまあまあ出ますんで、保険のね方で。でまあこの日当が出ますんで、まあしっかりちゃっかりまあもらいながら訓練をまあ身につけ、まあ職を身につけるというかね、まあそういうような手段もあるわけです。でもう一つ、まあ給付制限、まあ自分でやめたんですけど、まあ場合によっては免除っていう方法は、まあ例えば極端な話、会社側の都合ですよね。勤務先の移転ということで、まあ片道2時間以上かかるような場所へまあ変更になったと。でずっとこれ通勤とかなんでとてもじゃないけど体が持たないっていうような場合、これこういう風な状態にあるからやめますという、退職理由にそういうふうに書いて、退職届出してもいいですよね。それから、まあ、育児とかで追われて、その、他に面倒を見てくれる人がいないから、まあ、会社を辞めますといった。そういった場合は、ちゃんと事情を、まあ、安定者に説明して、で、詳しい、あれ、まあ、いくつか手続きあると思いますが、それを踏むと、この給付制限、自分で辞めたにもかかわらず給付制限というのは免除されることがあります。ね、これはまあ僕自身の経験がないので、もう予備知識ですね。ただ単に知らないよりは知ってた方がマシだよっていうことです。それから強いて言えば、まあこの給付制限が終わって、まあもらっている最中に必ずその安定者の方からの指示があるんですけど、面接はいくつか受けなければなりません。これ前向きに、まあ、仕事を探すための就職活動を行っているんだという、これの、まあ、実績であり証明でもあるわけですけど、まあそれは満たさなくてはなりません。条件ですからね。で、もしそれでね、自分が気に入ったところ、あ、ここはやってみたいなっていうようなところがあった場合、これは積極的に自分を売り込むべきです。それはね。で、給付もらっている最中に、そうなった時に、3分の1以上、まだ残ってると。うん。もらうべき、まあ、給金が、給付が、まだ、2ヶ月分ぐらい残ってると。弱ぐらい残ってると。いう場合は、支度金として請求するわけですよ。就職しました。無論、これは、安定所から正規の形で手続き、まあ、安定所を通じてね、就職した場合は、支度金が請求することができます。3分の1以上残っていった場合はね。だから、まあ、仮に3ヶ月、これ年齢によって違うんで、あれなんですけど、まあまあ、3ヶ月もらえるところを、まあ、1ヶ月半ぐらい。また残り1ヶ月半は、就職してしまったので、もらえないじゃなくて、
支度金として請求することで、まあまあ、満額もらえるということなんですね。残りの、まあまあ、ほぼまあ、70%、80% は、まあ、もらえるような形になるわけです。この辺をやっぱりちょっと利用するべき、まあまあ、利点かなと思いますね。これ、本当ね、若い時本当にね、アホ正直3ヶ月もあって、でその上に1週間の待機を終えた上で3ヶ月以上さらに待って、それからもらって、あんまりこれって意味ないよなと。その時、マジで思いましたね。だから、こんな時に、この、まあ、2週間とかいう期限とか、そういったアドバイスを受けてたら、もっと早めにね、手続き取ることもできたのかなと。で、この待機期間なんですけどね、これ給食表を提出したことで、まあ、言い換えたらその日からも、日数がカウントダウンしますから、だから余計、まあ、早めの、まあ、提出してもいいんかなと。まあ、そう感じました。で、とりあえずこれ、失業に関する、うん、まあ、私の経験とちょっと予備知識みたいなものは、その2で、まあ、一旦打ち切りですね。次、まあ、ちょっと就職に関してのことに、ちょっと話、触れてみたいと思います。それはまた次回でもいいかなとは思ってるんですけどね。それじゃあまた。